そして世界を股にかけて活躍する BTS 防弾少年団、来月7日に発売する最新シングルからこちらのミュージックビデオも到着です。ダンスシーン満載の映像に注目あれ。ワールドツアーの一環として開催されるドームツアーも来月13日から始まります。まだまだ聞いていたいという感じですが、今日はこの辺りで失礼します。いいですね、もう盛りだくさんですね。さあどんどん